私がメリオダス様たちと旅に出るなんて。おはようございます、父上。顔色が優れぬようだが、お前が七つの大罪と南へ旅立つ。まさかな。民もまた平穏な暮らしへと戻っている。国王が俺たちに勲章くれるって。待たせたな。店の新しい制服でもいけそうだ。サイズもドンピシャ。キュピーン。誰だその服選んだのは。みんな楽しそうだね。キングは変わらずか。ところでディアンヌは。みんな見て見て、ディアンヌも新しい服を。私が用意したのは一つだけだな。うん、あって。バーン、新しい服はどうしたの。うく、前祝いにパッとやろう。いいからいいから、今日で暇をもらうぜ。お前が抜けたら誰が料理を作るんだよ。団長、マジな話だ。七つの大罪から俺は抜けるぜ。じゃあな、団長、師匠。エレインと君に何があったかはあらまし知ってる。でも妹は死に、妹…妖精王の森は？すっかり元の大きさに戻ったな。バンとキングは仲良く欠席か。七つの大罪並びに残破、その勲章授与に異議あり。もしや蒼天の六連星。六連星だっていいよ。ダイヤモンドのデスピアス。とりあえず正直者が三人か。デスピアス殿、陛下の御前です。よい、好きにしよう。父上、まずは俺が行く。まこの豚、何者だ。俺の代わりにメリオダスが戦ってくれるぜ。残飯長のつけてるお乳の耳飾り。ああ、私が進呈したものだ。窓の外を歩く騎士たちを見るといい。右から42、54、35。対象の純粋な強さを数値化したものさ。魔力50、武力50。始めようぜ、英雄様。いつでもどうぞ。やった。それでしまいか。ヘンドリクセンもドルファスもたかが知れていたわけか。実力で聖騎士長になれる器ではなかったんだよ。お前程度じゃ瞬殺されちまうぜ。何？そしてナスだけの力を持った聖騎士だった。ふざけるな。聖騎士に必要なものは一つ。武力960、気力2010。次はどっちがやる。このドゲットの代わりにお詫びいたします。それともう結構です。ほう、あれっぽっちでよくわかるもんだな。ごきげんよう。等級1690。搭載済みだ。は？搭載3000だ。なになに、何の話。等級3250。どうなってんの。気力1100、等級4710。新たな予兆は10体の影。あの、バン様とキング様の勲章はどうしましょう。あいつら出て行ったから。まるであの夢と同じ。あれもねえ、ディアンヌ、バン様とキング様はどうして出て行ったの。妖精王の森は完全に消失して、草木、10年前に直にこの目で見た。ついてくんな。ついていくよ。おう、どうしたお前ら。メリオダス殿、本当のことを言ったまでさ。父さんはエリザベス様を守るため、ヘンドリクセンを撃つため戦い、一方では味方を命がけで守る。行こうか、団長殿。おお、1520、1970。ま、せいぜい頑張れや。勝った。俺までいつも巻き込まれて。Chỉ còn lại mình anh cô đơn với đêm dài. Anh đi bằng cố gắng nhớ lấy đôi tay nhớ.
nhưng em nào hay à. Nếu người đó không phải là em thì có một ai vào đây à. Chỉ có một vị trí còn tìm được trao cho riêng mình em nhờ. Những đứa tư cái cách thì nó cũng phải là chuyện tình đẹp nhờ. Thực sự anh nói muốn hai ta phải xa nhau, không muốn quên đi những ký ức để ta trải qua đâu. Nhiều lần anh chỉ muốn hai tâm em được vài ba câu. Em làm ngơ bởi vì em nói em luôn hề vai nhau. Con tim vỡ tan, chuyện tình dở dang. Em anh đâu muốn nói ta phải chia ly. Anh cũng không muốn nhau nước mắt có kia đi. Một lần nữa, Dreyfus 聖騎士長の部屋に行ってみよう。無限の眠りより消えよ。うわあ、この振動は。やっぱりあいつらか。封印解除に必要な女神の下の血が完全ではなかったためだ。3000年前の戦いで奴らはかなりの勢力を失った。おい、お主は一人封印を逃れたのじゃろう。メリオダスか。女神の封印の作用で魔力がすっからかんに消耗させられてる。黙って留守にしたらディアンヌが心配すんぞ。え、それ本当？うっさ。ああ、ジャンコか。ジェリコだ。ちょっとって、20マイルは歩いたろ。とにかくお前が悪い。責任取って俺も連れて行くんだな。一回ひんむいただけだって。え、人の腕にしがみつくなっつーの。どこなんだここ。妖精王の森。なんだありゃ。本当だ。あなたが700年前出て行ったせいでエレイン様は。あの時森は完全に消滅するところでした。お帰りなさい妖精王おばあ様。来いよキング。何をしてでも必ず俺はお前を生き返らせる。私たちにも力になれることはないでしょうか。お前らのボスはあいつだろうが。まさか王の資格があんのかよ。物事の辻褄が合わないときは父ではない何かが。あとは俺たち自身の目で確かめるしかないな。必ずベロニカ様のもとに戻ってまいりますので。どうか気をつけて。おっす、エリザベス。旅立たれるって本当ですか。ダメだ。変です。メリオダス様、何かあったんですか。これでも変だと。エリザベスちゃん、今のうち逃げろ。団長の様子がいつもと違う。一体何があったのかしら。エリザベスは団長が好き。それにメリオダス様と一緒だとどんな不安も消えるの。何言ってるの。気持ちはちゃんと伝えなくちゃ。僕全部思い出したの。僕がちゃんと気持ちを伝えなかったから。キングが好きなのに。エレインの顔をまともに見る勇気は。お前のせいでどれだけの仲間や動物が死んだと思ってる。アマツさえ親友をこの手にかけてしまった。ディアンヌだってオイラといたらきっと不幸になる。オイラは一体何なんだ。相変わらずの泣き虫くんだね。あれ、ま、幻。いわゆる魂って形で兜に宿っているんだよ。でもどうして。地味への伝言、バンを守ってね、だとさ。奴を守らなく。誰が野蛮だ。エレインを生き返らせる方法を探しに行く。お前は俺の命の恩人だからな。知るかっつーの。それにきっと団長だって。七つの大罪に戻る気はねえ。生きて帰りを待ってる恋人がいるんだからよ。確か王国祭の朝だ。待ってキング。寂しくて死んじゃう。記憶が。帰ってやれ。君をずっと好きでいるって。キングが好きって。メリオダス様にはちゃんと他に。メリオダスの恋人じゃった。おーい！ギーラ？誰？その人。僕は誰なの？一日一粒欠かさず飲むようにな。もう用事は済んだ。ああ。何食ってんだ、ホーク。そろそろ来る頃だと思っていたよ、団長殿。先日の強大な波動と関連があるのだな。実戒だ。
君の弟が大変なんだよ。私の弟？ゴーセル、まさか。何を食べた？ゴーセルに与えた魔力安定薬か。二人の記憶を操作した。俺は心が欲しい、感情を理解する。じゃあ君は魔人化しそうになったギーラを助けるふりをして。俺とギーラの愛情には不必要な存在だ。させない。なんだ、何かあったの？ブラックアウト。みんなをどうしたの？俺が知りたいのはその先にある感情なんだ。大切な思いを消すことは誰にもできない。